はい、こんにちは。2017年6月3日朝8時でございます。YouTube 界で最も我々は賢いので、その賢さを怠け者に全力振りしためぐみでございます。というわけで、疲労困憊ということでね、昨日ね、ハイブリッドレジャーランド東武動物公園、念願の東武動物公園にどったんばったん大騒ぎだということで、ケモグレコラボ行ってまいりました。でそこであったちょっと面白い、ことが起きたので、そのお話をします。まあ、また動物園のお話っていうか動物のお話とかは別動画であげるし、こんなことがありましたって生放送後々やりますので、ちょっと今回1個だけ喋らせてください。行きましたと。で、まあ、ちょっと私いろいろあって車椅子乗ったんですよ。ちなみに東武動物公園は車椅子レンタル料かかります。600円。まあ基本的に珍しいパターンですよね。車椅子大体っていうかかなり珍しい、すごい料金取るっていうのはね、一応600円だった。で、まあいろいろ見てたんですよ。で平日の昼間、しかもちょっと遅い時間だったので、力で2、3時間かかるちょっと遠いんですよ。だから2時とか3時とかについてもうガラッガラッガラッガラ、朝早い時間とか休日だとまた全然雰囲気違うと思いますけど、もうガラッガラだったんですよ。で行って、で結構ね、例えばよくある動物園であるのがバードルームみたいなんじゃん、バードなんとかってさ、でっかい檻っていうかカゴっていうかさ、我々は鳥かごに囲ま囚われていたことを思い出すあの瞬間ね、人類はね、あるじゃん。で中入ってって間近で鳥が見られるよみたいな、結構ね東武動物公園はいろんなのカンガルーの近くとかで割と囲いがあって、それって当然入り口が二重になってて、でそのもう鉄格子っていうか網網でさ入るの大変だったりする。車椅子入るすげえ大変で、まあ、私はただ別に歩けないわけじゃないから降りてね押していけばいいんだけど、入ろうかなって言った時に後ろからさささささっと一人の人が来てくれましたと。で、その方がパッと開けてくれたんですよ。で、あ、すいませんありがとうございますつって、申し訳ないですつって、ダーンとジャンプ力ですかね、サーバルちゃんの T シャツ着てたんですよ。で、あ、サーバルちゃんねつって、ありがとうございますで見て、でなんかトキとかいてね、で私トキちゃんとかいっぱい撮ってたんですよ。トキ好きなんでね、トキ好きなんでビデオ撮ったり写真撮って、で、まあ、私友人2人と行ったのね、1人じゃないですよ2人で行ったので、じゃあそのバードルームみたいなとか出ようって言った時に、その扉の前に待っててくれたんですよその方。いや人が全然いないから困ると思ったんでしょうね。別に向こうからすると私がさ別に普通に立てるんだけれどもみたいな、その度合いは分からないわけじゃん。もう全然立てない人なのか普通に動けるんだけれどもちょっといろいろあれなのかっていう、その度合い分かんないじゃん。外見だけ見て分かるパターンと分かんないパターンとかいろいろあるじゃん。で、まあ、それ私から説明しない限り分かんないじゃん。でなっててくれたのわざわざで出ようとした時に、どうしても私降りりゃいいんだけど開けてくれるわけですよ。で出て行ったんですよね。でまあそこまでしないで本当申し訳ないです、ありがとうございますって言って、まあ待っててくれたとは分からないんで、本当にご親切にしていただいてありがとうございます、サーバルちゃん T シャツ可愛いですねみたいなこと言ったんですよ。で、ああそうなんです、フレンズケモグレ好きなんですみたいな話になって、で、こうパネルがねあんのね、このケモグレコラボということであちこちパネルがあるんだけど、このパネルの場所だとかがランダム配置、ランダムじゃないんだろうけど、まあ日によって変わっちゃったりとか、あと超広いからどこにあるか全然分からない。で聞いたんですよ、せっかくだから地図見て、私フクロウ博士と助手が好きなんですけど、博士と助手のパネルってどこにありますかねと。だから別に鷲見水くんとこ行きゃあるわけじゃないので、実際こいつはアルパカのとこにあったからねだからどこにあるんですか聞いたんですよ。そしたら、ああそうだった、じゃあ僕案内しますよって言ってくれて、でも私友人と二人で行ってるんですけど、そこでパーティーが加わったわけ。仲間になりたそうに見てたのはどっちだか分かんないですけど、まあ、なんかパーティーがね、勇者がいてさ、サマルトリアの王子がいてさ、でムーンブルクの王子がいると3人揃うとさ音楽が変わるわけですよ。でグレグレラッてってやれって音楽が変わるわけですよ。その瞬間音楽が変わって、でパネルを中心に回ってくれたんですよわざわざ。
でその間にね、なんかせっかくだからさ、いろいろ話も進むわけ。ケンボクで好きなんですかと、誰が一番好きですかみたいな、自分はサーバルちゃんですみたいな感じで、ね、でどちらお住まいですかとかね。で、まあ、その方東武動物公園2回来てるらしくて、まあ、いろいろ教えてくださった。で売店もいくつかあって、この、ね、コラボバッジ、これが売ってるのは1箇所らしいんですよ。でそこが早閉まるのが早くて、で閉園時間は17時5時なんですけど、ここのバッジショップだけ1時間早くて4時にします。だからあのバッジ買いますって言われて、ああのバッジですよね、もちろんですって言って、じゃあその売店先行きましょうって、あの閉まっちゃうんでっつって案内してくれるんですよ。で特にでかくてハイブリッドレジャーランドなんで、でかいんですよ。遊園地と動物園がくっついてるみたいな感じで、駐車場側が動物園で、駅側が、博覧会じゃねえや、観覧車とかあるゾーンね。で我々車ですよ。だからこっちから、でその方は電車から来て、でこう来て、でこの辺でカッチして、でこっちまでわざわざ案内して、でこっちからはもうそこの端からは、遊園地ゾーンだよっていうところまでわざわざ、もう 半周だから、つまり一緒にいたみたいな感じで、その間いろいろ話したりして、で、あ、じゃあここまでで結構ですよって、もう時間も遅かった、もう閉園近いんで、あの私売店閉まる前に行かないとぬいぐるみさんいっぱい買いたいからね、ぬいぐるみの一族なんで、あの死ぬまでに1体でもぬいぐるみをね、いやそれ関係ないけどぬいぐるみ買いたいんで、あ、ここまででいいですよと、あの見たいのたくさんあるでしょうっていう話をして、ただいやいや入り口までお送りしますみたいなこと言ってくれるわけ。いやそこまで親切にしてもらう必要もないしさ、あのまあ大丈夫ですってお断り、そこでお断りしたんですけど、もう過剰に親切、過剰っていうのはいいことじゃないですか、いいことじゃないですか。だ実際私は、あ、ここまででいいですよって言えば、あ、分かりましたで済む話じゃん。だけどこっちからさ、やってくれっていうのは割と言いづらいわけ。まあ、いや、ほんそこまで、あの、ケースバイケースというか、本当は、あの、その、言いづらいとかっていうのも必要ないわけ。同じ人間なんだから、あの、助けてって、あ、いいよって、それは当然じゃないですか。だけど、現代がそういう雰囲気じゃないから、まあそういう感じでね、すごいなんか面白い話かなと思ったんです。あの、最近だとあまりない感じ。温かみのある、人の温かみを感じる、フレンズの温かみを感じる、これこそまさに、フレンズね、獣はいてものけものはいない、どったんばったん大騒ぎでございますよ。もうのけものいねえなと思ったわけです。でまあ帰り際じゃなくてそこでお別れして、で我々で友人と2人になって、でまあもう大体一気の段階でパネルはね、あの主要なのは見て、全部はもう回れない、一日朝早い時間に行けば全部回れるかもしれないけど、そもそも車椅子移動だし、体力のある人でとか上限つくともうかなり広いし、でまあ見たん で帰り反対側から行くときに、まあ、ケモグレ関係なく好きな動物って私もいっぱいいるんで、例えばヤマアラシとかね、アルパカとか見たいじゃないですか。でその 見て友人と帰って行ったわけですよ。昨今ね、まあこれもあれなんですけど、ケモグレが流行った時に、まあ、聖地巡礼じゃないですけど、オタクが動物園に来ると、別に構わないじゃないですか。これを興味に動物園行くなんか、あのね、ご注射が興味に出てコーヒーにはまるとか全然構わないことだと思うんですけれども、なんかちょっと言われたんですよ、ネット上かどっか知りませんけど、オタクがこれで動物園に来てなんか悪さするんじゃないかみたいな噂がね。でもそれって別にオタクとか関係なく個体の話、人かというさ、個体の話なわけですよ。それって別にゴルフが好きとかさ、あのゲームが好きとかお酒を飲むのが好きとかっていうの関係なく、それでオタクっていうジャンルとかさ、スポーツ選手とかいろいろあるじゃん、そのジャンル関係なく、ただ単に個体の問題であって、その人本来が持ち得ている個体の話であって、その趣味っていうのはそんなに関係ないことだと思うんですよ。でもまあ昔からね、アニメとかゲームって叩かれる対象なんで、でなんか問題起こすとさ、家にさ、コールオブデューティーがあるぞとかさ、バトルフィールドがあるぞこいつはみたいなさ、いや関係ないからみたいな、マリオだってキノコ踏んでんだろみたいなさ、じゃああなたは自然破壊みたいな感じの人のなんかあった時にさ、家にマリオがあったらさ、こいつキノコやっぱ踏むんだみたいな、クリボ踏むんだみたいなさ、カメ踏むんだみたいな、ないでしょとね。まあそれは本当に個体の話、個体っていうかその個性上の問題であって関係ないじゃないですかっていうのを本当に強く思った。すごい優しくされて、でまあ実際もう途中からフレンズですよ、フレンズ
もうだ3人パーティー完全になんか打ち解けちゃって、ケモフレと動物園っていうキーワードだけで、あの1時間ぐらい一緒にいたんですけど、1時間ぐらいだったら全然持つじゃないですか。でおそらく彼は男性だったんですけど、私がこう動画投稿しているみたいなことはおそらく知らない、言われなかったんで、知ってればだってさ言ってくるだろうしね、なんかあると思うんだけど、言ってこないんで全く多分知らないと思うんですよ。まあサングラスかけてあの帽子かぶったりしてたけど、でも分かるじゃん、さすが1時間もいれば関係ない、完全にあの一人間として接してくれて、それで親切にしてくれたっていう、それお話。あの車椅子ね、結構ね不便な時あるんですよ。例えばなんだけど、私がね車椅子ユーザーになった頃に初めてね、わ不便だなって思ったことが、例えばデパート10階ありますよね。そうすると、まあ、1階はスタート地点、初乗りなんでもう乗るじゃないですか。で5階で降りますと、でまたエレベーター、階段とエスカレーター使えないんでエレベーターしかないわけですよ。そうすると5階の段階で上に行こう下行こうどっちでもいいんですけど、上からエレベーターが降りてくるとやっぱ人乗ってるわけ、下から来る場合も人乗ってるわけ。そうすると、まあ、私は人間モードの場合はぬるぬるっとぬるぬるっとね、あの行けるんですけど、車椅子結構場所取るんで人乗ってると入れない。実際ねエレベーターに車椅子優先版みたいなの貼ってあってもなかなかそういう状況起きない。だからそれこそ10周20周とかっていうループを繰り返してようやく隙間があってさ、でパッと入るみたいなことがやっぱ初期の頃に不便だなって思った。もうこれ相当昔の話ですよ。で不便さってあるんですよ。でそれはまあ分かんないし、言わなきゃ分かんないことかもしれないしね。で実際私は別に歩けないわけでもなんでもない六本木まで普通に行って帰ってくるさ。だそれってさ、パッと見分かんないじゃんね。その外観で分かる場合と分かんない場合とあるし、その人の度合いがどのくらいっていうのも分かんないじゃん。だおそらく彼からすると親切に親切にっていうか、多分その人が持ち得た優しさだと思うんですけど、何の気なしにやってくれて、で出る時も不便だろうなと思ったから人他にいなかったんでね、立っててくれた。で実際私は降りりゃいいんだよ、降りてあのそこだけ押していきゃいいんだけど、それは全然できる人間なんだけども、彼からするとそれ分かんないじゃないですか。で待っててくる。でそれをきっかけに、社長サーバルちゃん来てたしさ、話しやすかったんですよ私も。でね話して、でそこから仲良くなって、で、まあ、これさ、私海外旅行好きなんで一人で行く、で、まあ、最近も体力なくなっちゃって行けないんですけど、行くんで、その時も結構杖持ってたりするんだけどね、海外旅行だとそういうことあるわけ。やっぱ旅人に親切をっていう感じあるじゃん。私も外国の方がなんかゴニョゴニョしてるともうパッと話しかけるタイプなんですよ。あ、大丈夫ですかってで曲がり際にね、Welcome to Japan みたいな かっこつけるんですよ、わざわざね。そんなことはどうでもなくて、ね、すごいそういうのを、まあ何の気ない動物園で、近くの動物園近く、まあ近くかな、日帰りで行けるわけだね、って感じだという、そういう話。実際曲がり際にね、あの本当にありがとうございます、本当こんなに親切にしていただいて、またどこかでお会いしましょうって私口から出たんですよ。それそのまたどこかでお会いしましょうみたいなのって旅の時とかに私出る言葉なのね。だすごいなんかね、自分の中であパッと出たっていう、すごい嬉しかった、嬉しかった。親切にされて、過剰に親切にされて、で私ももっと人に親切にしてやろうって思うよね。まあそういうのをしたらさ、自分もされたことはしたら していきたいしさ、いいと思ったことはやっていきたいんで、わしもっと人に親切にしてやるぜよみたいなさことを思ったね。だけどさ、オタクがどうこう関係ないから。で実際彼がオタクだから親切っていう話でもないのね。逆を言うとね、オタクだったから親切っていうわけでもなく、その彼が持ち得たその人間性というか優しさだったと思う。すごい良かったですね。良かった。2人で行ったんだけど3人で遊んだみたいな
まあ、私人の名前聞いてないですけど、あの顔とか覚えられないタイプなんで、実際園内でその人に話しかけたと思ったら私違う人に話しかけてたんで、しかもそれが恥ずかしいのがカワウソのコーナーだったわね。で、あの楽しいって私話しかけたんですよ。そしたら、まあ、その人も私が間違って話しかけた人もフレンズだったみたいで、あのやっぱカワウソ楽しいですよねみたいな風に返してくれたからよかったんだけど、要は顔覚えらんない、一緒にいてすら覚えらんないタイプの人間なんで、じゃあ友人は大丈夫なんですよ。なんか雰囲気で判断してる感もあるんで、友人はどの辺立ってるとかっていう雰囲気感は分かるんだけど、その日会った人間って人の名前ってやっぱ私3ヶ月6ヶ月かかるんで名前覚えるのね。顔ですらもう何回か会わないと覚えらんないタイプなんで、違う人に話しかけてるぐらいレベルですからね、その日のうちにね。まあ、すごいほっこりしたお話、こういう話こそやっぱ共有していってね、あのみんなで あいいなと思ったら自分もそうしようって思うんで、よかったです、よかったです、神様ありがとう。まあ、またね、動物園の動画写真とか動画 もいっぱい撮ったんで、それまとめてアップロードしますし、こういろいろ話したいこともあるんでね、それを生放送でまたやりますので、そちらの動画はまた、お待ちいただければと思います。もうそのとにかく疲労困憊なんでね、これね、ほらね、今日もロックマンめぐみでございますよ。いや、よかった。皆さんもね、これ6月25ぐらいまでやってると思うんで、まあ平日の昼過ぎ午後行くとガラガラだったと思う。わかんない、金曜日であれだったからその日だけってことはないと思うんだよね。やっぱ動物園とか水族館って平日行くと人いないんすよ、マジで本当にいないんですよ。だからその繁盛期みたいなね、あのハイシーズンローシーズンが週に1回やってるみたいな感じで、よかったです。またお会いしましょう。最後まで見ていただいてありがとうございます。バイバイ。